こんにちは、ワインブックスの前部です。いつもご視聴ありがとうございます。今回のテーマはソムリエのキャリアアップです。具体的にどのようにしてキャリアアップをすればいいのか、ソムリエにとってのキャリアアップとはどのようなものなのか、これ気になっている方多いと思うんですよ。特にこの中でも初期のキャリアアップ、ここにフォーカスをしてより具体的にできる限り分かりやすく解説をしたいと思います。これ結論にはなってしまいますけれども、どのキャリアアップにせよですね、今の世界ネット上での活動、つまり SNS、 これがトリガーになるのはその通りです。 SNS が全てのトリガーですよ。なのでここにつきましては最後の最後、ほんのさらりと紹介したいと思います。これは最初にお断りさせていただきたいのですが、今回の動画ではこれまでのキャリアアップとこれからのキャリアアップ、これは大きく違うんだというスタンスで撮っています。僕はワイン業界から10年間完全に離れていましたので、ワイン業界を外部からの目で見たことがあります。またワイン業界以外の世界も広く知っているつもりです。これは完全に離れて分かったことではありますが、ソムリエ業界って特にですね、村社会的な側面はこれはあると思っています。これは離れたからこそ分かるものでもあると思っています。ただしこれはおそらくほとんどの方は気づいているかと思いますけれども、現代のキャリアアップは例えば時間が過ぎれば自動的にキャリアアップをする、こういう時代ではありません。所属するお店だったり企業に依存しない、個人が活躍をする、そんなキャリアアップをご紹介したいと思います。そのため例えば企業に長く勤めていて、その結果キャリアアップをしたような方、またここまでの考えにそもそも違和感をお持ちの方は、これは動画を見ていても得られるものはないと思います。中にはカチンとくる方も多いと思いますから、この場でブラウザバックをすることをお勧めします。言いづらいのですが、現代社会は一つの企業に所属をしてそれで一生を終える、こういう方は稀になっています。仮にですね、このような形であったとしても、実際には社内や社外で熾烈な競争がありますから、だから実際の形としましては決して安泰というイメージではないかもしれないですね。逆にワインが好きでソムリエをやっているけれども、どうやってキャリアアップをしていいかわからない、こういう人にはより具体的なイメージを持ちやすい動画になっていると思います。ぜひ最後までお付き合いください。それでは早速いってみましょう。それでは具体的なキャリアアップの前に、ソムリエのキャリアアップって何という方も多いと思います。これに関しましては、正直に言えば収入は大きな目安になりますよね。どれだけ稼いでいるのか、分かりやすいお金という指標で見てみるのは、これは間違ってはいないと思っています。ですがですね、じゃあお金に重きを置いている人がそもそもソムリエを続けるのか、これはノーですよ。ノーというとちょっと言い過ぎですね。少なくとも一概にイエスとは言えないですよね。ソムリエは本当にお金の面だけを検討すれば、これは選ばれない職業かもしれません。ということはですよ、お金以上に得られるものがある、だからソムリエを続けている、こういう方が多いのではないでしょうか。で、ここは重要なところなんですけれども、じゃあお金は完全に無視していいのか、これはそういう時代でもないですよね。もちろん中にはお金なんて関係ない、好きなことができていればそれでいいんだ、こういうスタンスの方もいらっしゃると思います。ですがこうなってしまうと、最終的にはキャリアアップも減ったくれもないですよね。ですからここはバランスではないでしょうか。お金を一番には考えず、かといって重要視しなくもない、このスタンスが重要ではないでしょうか。では分かりやすいソムリエのキャリアアップをここで検討してみましょう。ここではイメージしやすく、1番目にホテルのシェフソムリエ、2番目にレストランやバーのオーナーソムリエ、3番目にコンクールでの活躍、ここを一つのゴールにして具体例を挙げてみたいと思います。さらにその上で具体的に初期の方にですね、どのようにキャリアを積めばいいのか、ここをできる限り丁寧に解説をしたいと思います。では具体的なキャリアアップの一つとして、ホテルのシェフソムリエです。このホテルのシェフソムリエは、これ以外にもですね、例えば伝統と格式のあるグランメゾンと呼ばれるような高級レストランのシェフソムリエもこれに該当すると考えていいでしょう。これは成り方としましては2つあると言えます。1つはホテルに勤務をして、そしてホテル内の昇進でシェフソムリエになる方法です。そしてもう1つが新規開業のホテルのシェフソムリエとして外部から迎え入れられるというものです。伝統と格式のあるホテルのシェフソムリエなんて、なんとなく威厳がありそうですよね。ただしですね、現在この立場にあられる方には大変申し訳なく思いますけれども、このキャリアアップに関しましては、現代社会の実現可能性としましては、これは高いとは言えないと思います。伝統と格式にあるホテルに関しましては、これは内部の方であればわかるかと思いますけれども、完全な縦社会ですし、上が詰まっていることがほとんどです。だから順番を待っていたとしても、これはポジションがいつ開くか分かりませんし、開かずに終わってしまうこともあると思います。またこうなってしまいますと、ソムリエとしての実力以外の評価が大きく影響する、これが本音ではないでしょうか。人間関係だったり利害関係、あるいは社内での評価の方がよほど大きく左右する、
これが現実でしょう。もちろん社内での評価システムがソムリエの実力と比例している、これであれば言うことはないです。ですが多くの場合は社内の評価システムとソムリエの実力はこれは一致をしていない、このように思っている方が多いのではないでしょうか。またこれは残酷ではありますけれども、ホテルのシェフソムリエになったからといってこれがずっと続くのか、これはそうではないですよね。企業の経営次第ではリストラの対象になる、あるいは企業再編によってポジションが奪われる、こんなこともざらない世の中です。もちろん社内の熾烈な競争を勝ち抜くのもこれは並大抵ではありません。ホテルのシェフソムリエの立場をこれを価値が低く見ているわけではありません。これは誤解がないように説明をさせていただきます。この動画の傾向とは若干違ったキャリアアップなんだ、このように捉えていただけると幸いです。カチンと来た方申し訳ございません。では次にレストランやワインバーのオーナーソムリエを見てみましょう。自分の好きなワインを揃えてワイン好きなお客様に振る舞う、これって何とも夢のある話ですよね。ですがこれもですね、経営者ですから熾烈な競争があるのはその通りです。一般的な企業の生存率、これは5年間で 40% とされています。つまり5年後には6割の企業はなくなってしまうということですよ。ではこれが飲食店ではどうかというと、これはちょっとですねびっくりなんですけれども、3年後の生存率は3割という話も聞きます。この環境の中で長く運営できて、かつですねレストランやワインバーを経営してよかった、こういうお店を経営できるのってかなりレアなケースであることがわかります。このように見ていると、先ほどのホテルのシェフソムリエを続けること以上に大変なことではないか、このように見ることもできますよね。僕は高級レストランの経営者として長く携わっていたことがありますから、これがどれほどのものなのかは身をもって分かっています。これにつきましてはまた別の機会にしっかりと解説をしたいと思います。ではソムリエのキャリアアップの最後がソムリエコンクールでの活躍です。これもですね、本来は一つのテーマとして取り上げまして、じっくりと解説をしたいところではありますから、ここではさらりと解説をしたいと思います。ソムリエコンクールに関しましては毎年開催されるものと、それから数年に一度開催されるもの、この2つがあります。ただしですね、どのコンクールになってもですね、優勝する人となると、寝ている時以外は全てコンクールのことを考えている、こういう方たちの集まりになっています。これ実際に僕がそうだったんですよ。例えばなんですけれども、仕事中に何かトラブルがあるとするじゃないですか。この場面コンクールだったら何が正解なんだろう、このように考えながら接客をする、まあこんなところですよ。もちろんワインのテイスティングも鬼のような形相ですることになります。テイスティングの途中で話しかけられたとしても、もちろん完全無視を決め込みます。こういう人たちが決勝戦に残って、そして順位がつけられる、これがソムリエコンクールです。だからこういうモチベーションが保てないと、そもそも台上には立てないかもしれないですね。もちろんこの結果運よく優勝できればこれは言うことがありませんけれども、当たり前ではありますけれども、優勝者以外は優勝ではありません。またこれは正直に言います、ソムリエコンクールの優勝者、あなたは何人知っていますでしょうか。おそらくほとんどの方は、ゼロだと思います。このチャンネルの視聴者様は、僕が過去にソムリエコンクールで優勝したことを知っているかと思いますから、これで1人ですよね。コアなワインファンであったとしても数人、いいとこ1人2人ではないでしょうか。もちろん業界関係者だったり、あるいはソムリエコンクールのファンの方もいらっしゃると思います。こういう方であれば全員の優勝者を知っている、こういう人もいらっしゃると思います。ただしこれは総論からすると、これはレアなケースですよね。これは何が言いたいのかというと、ソムリエコンクールで優勝しただけで未来が変わるのか、これはそういう時代ではないということです。コンクールで活躍することによって業界内での立場が上がる、これは否定はしません。また対外的に説得力が増すのも、これはその通りでしょう。ただしじゃあこれだけで本当に最終的なゴールなのか、そうでないのはここまで見てくださったあなたであればお分かりになるはずです。ではここから具体的にあなたがどのようにしてキャリアアップをスタートすればいいのか、ここをできる限り具体的に、時代に合った戦略をご紹介したいと思います。まず基本的なソムリエの動作だったり立ち居振る舞い、これに関しましてはもう実際にレストランで働くのが一番手っ取り早いです。身のこなし方、目線の動き、お客様の会話の仕方、あるいは言葉の選び方、これは実際に働くのが早いですよ。これは何もソムリエでなくても何の問題もありません。ウェイターで十分です。これウェイターを下に見てるわけではありませんよ。僕はソムリエとウェイターであればウェイターの方が楽しいと思っていますから。ここでですね、一つ重要なのが、お客様と直接話ができる立場でないと得られるものは少ないというところです。お客様と会話ができないのであれば、これは経験できることは限定的ですよ。だからですね、一人前になるまではお客と会話をするな、こういうスタンスのホテルやレストランは、これはキャリアアップとしましては正直言って不向きかもしれないですね。これ今時少ないと思うんですけれども、一人前になるまでお客と会話をするなという人、こういう人ですね、信用しちゃダメですよ。つまりこの人はお客様と会話をしなくても一人前になれると思っている人ですから、これ YouTube 的に言いますと関わってはいけない人一直線ですよ。
では実際にどういうホテルやレストランを選べばいいのでしょうか。これはできる限り有名なお店だったり、あるいは売れているお店がいいと思います。例えばミシュランであれば、星付きレストランであれば、これは言うことはないと思います。こういうお店って基本的には忙しいですから、働くチャンスはいつでもあると思います。また有名なお店ですから、こういうお店のお客様の層というのは目が肥えている方が多いです。だからキャリアアップの鍛えられ方としましては、これは他の店とは違うと思います。経験値として他のお店にはないものが得られるというところでしょうか。身のこなし方だったりですとか、あるいはお客様との会話の仕方であれば、これは数年あれば十分です。この間に知識も習得することができればですね、かなり濃い修行時代が送れると思います。この後に関しましては、いろいろなケースのレストランで働いたりですとか、あるいは海外に修行に出たり、あるいはソムリエコンクールに出場するのもいいですよね。これだけでも十分なキャリアアップと言えると思います。はい、いかがでしたでしょうか。今回はソムリエのキャリアアップでした。で、ここからなんですけれども、これは別の動画でしっかりと解説をするべきものですから、ここではさらりとお話をしますけれども、今の時代ですね、どのキャリアアップの段階であったとしても、ネットの活用、つまり SNS は必須になっています。 SNS とは、例えば Twitter だったり Instagram、 それからこの YouTube も SNS です。今回ご紹介しましたように、ソムリエであったとしても一つの企業にずっと属して、生涯を終える、こういうのは稀ですよ、ということはになりますけれども、遅かれ早かれいつかは独立をするということになります。その日のために今からファンを獲得する、これは SNS が最適です。もちろん独立をしてからファンを獲得するという考え方もありますけれども、こうなってくるとですね、独立が博打になってしまいますよね。だって独立をしたからといって成功するかしないかなんて誰にもわからないわけですから。それであれば SNS の活動を頑張って、ファンから後押しをされる形で独立をする、これって最適な形ではないでしょうか。じゃあどの SNS がいいのか、ここまで見てくださったあなたであればもうお分かりですよね。 YouTube 一択です。現在の SNS では、一般的な認知度であったり、あるいは情報の伝達量、これは YouTube がダントツになっています。それではまた次回の動画でお会いしましょう。